ていただいてありがとうございます。今からですね、本番中に上手にできなかったひまわりちゃんだけ生き残り練習をしていきたいと思います。テーマはですね、トレーニングでとても大切なことは一日を失敗した状態で終わらないということが大切です。どんな形であれ、成功させてここで褒められて終わる、褒められた記憶で一日を終えてあげるというのが、トレーニングで非常に大切になってきます。ではこの後早速主役を呼びたいと思うんですけども、成功するかは分かりません。温かい目で見ていただきたいのと、成功したら本当に思いっきり拍手をよろしくお願いします。それではいきますよ。主役を呼んでみたいと思います。ひまわり、上手にできるかな。頑張ってね。上手にできると一発で成功できます。猫パンチであれ割るんだよ。いくよ、いきます。ひまわり、猫パンチでこれ割ってください。そう、頑張って、OK、できました。できるじゃない。こんな風にたくさん褒めてあげます。上手。はい、じゃあ帰るまでが練習です。バイバイ、ありがとうございます。一日集中力持つのはだいたい5分から10分ほど、こんな感じで短い間に本人たちが楽しんで終わるということが猫のトレーニングで非常に大切になってきます。最後に成功した姿を皆さんに見ていただいてよかった。